一番見えてるこの奥にいるんだな。あ、飛んでったよ、どっかへ。声が離れた。あ、飛んだ。そう。この上か。あ、全然ダメだ。1羽しか見えないね。やっぱり全然ダメです。なんか飛びそうな雰囲気もあるけど。これはいい写真。こっち見てるし。